枯れちゃうからね。グイグイしてる。ちょっとそれ大丈夫？スポンと大丈夫。スポンって抜けるかもしれないけど。コッパみたいになっちゃう。めっちゃ勢いで。ああ、なんか来た。え、ちょっと待って、そんなの言われてないけど。今日選ぶ。で何って言ったら、そうで何って言ったら、なんかクラスが多分クラスので、なるほどね。シートがいいとかついてる。待ってる待ってる今。駅に乗せてるだよ人。同じぐらいそう。同じぐらい。あ、一緒。そう一緒ね。5秒。あ、違うと思う。そう。あるわけじゃないんだけど、多分クラス写真だけど。パパのやつで。あ、プーだってプ